中学の終わり頃、父の会社が経営不振で傾き始めた。営業成績が下から数えた方が早い父がリストラ候補に上がり、母は家計を助けるためパートを始めた。玉木は何も心配しなくていいからね。お父さんとお母さん頑張るから。でも、暗い顔しないで。大丈夫だから。行ってきます。朝早く出かけ、夜遅く帰ってくる両親の背中を歯がゆい気持ちで見守る日々。自慢ではないが、子供の頃から勉強はよくできた。担任には地元で一番の進学校へ行かないかと勧められている。学費を払えるかどうか不安だったが、両親や担任の期待を裏切るわけにもいかず、第一志望に選ぶ。正直なところ、家が大変なのに、高校に行かせてもらうことに対して負い目があった。その罪悪感を打ち消すため、放課後はまっすぐ家に帰り、勉強に打ち込む。秋月さん、今日の放課後新しくできたお店寄ってかない？美味しいスイーツがあるの。1年の時、女子のリーダーの篠宮さんに誘われた。ごめんね。帰って勉強しなきゃ。教室を出るなり、背中に罵声を浴びせられる。何あれ、付き合い悪い。嫌な感じ。きっかけは些細なこと。それから嫌がらせが始まった。教科書やノートを捨てられたり、上履きを隠されたり、机を廊下に出されたり、先生には相談できない。親には心配をかけたくない。だから、誰にも言えず、自分の胸の内に溜め込むしかない。篠宮さん、どうしてこんなこと。あの時、一緒に帰れば満足したの？引き立て役になってあげるのが正解だったの？ゴミ箱に捨てられた教科書を回収し、悔し涙を飲む。外面がいい篠宮さんが私に意地悪してるなんて、先生たちは気づきもしない。女子には無視されて居場所がない。聞いたところによると、篠宮さんは社長令嬢。新築の豪邸を構え、何不自由ない暮らしをしているらしい。美人でお金持ちの篠宮さんと、父がリストラの危機にさらされた自分の境遇を引き比べ、コンプレックスが肥大する。ある日の下校時に校門をくぐる際、道の前方で笑い合っている篠宮さんたちが目に留まる。たった十数メートル。走ればたった数秒で追いつけるその距離が、今の私には限りなく遠い。矢庭に篠宮さんが振り返り、露骨に顔をしかめるや、隣の友達に耳打ちする。どうせ悪口を言っているのだろうと開き直り、大股に横を通り過ぎていく。やめちゃえよ、ガリ弁。すれ違いざま、篠宮さんがいまいましげに吐き捨てた言葉が胸を貫く。結論から言えば、篠宮さんの言葉通りになった。ほどなく父が解雇され、高校の学費が払えなくなる。考え直して玉木。母さんがパートを増やすから。子供扱いはやめてよ、お母さん。これ以上は甘えらんない。私だって家族の一員よ。大変な時は力になりたい。本当にすまない。娘にまで苦労かけて。お前の成績なら有名大も狙えるって先生が言ってたのに。顔を上げてってば、お父さん。今は大研や夜学があるし、中退も言うほどハンデにならないって。ぶっちゃけ止めてくれる友達なんかいないし、せいせいするよ。高校中退後はスーパーの惣菜売り場や
ドラッグストアのパートを掛け持ちして家にお金を入れた。一軒家から安アパートに移り住み、父も就職活動を頑張っているが、年が年だし、なかなか厳しい。幸い、母と私の稼ぎを合わせれば、どうにか家族3人食べていけるだけの収入が確保できた。ところが、お父さんが？連日、ハローワーク通いを続けていた父が、くも膜下出血でぽっくりいってしまった。連れ合いに先立たれたショックから、母は認知症の傾向が出始める。パートと介護の両立は大変。昼間はスーパーの惣菜売り場で試食を進め、夜はヘルパーさんと交代して母の面倒を見る。そうこうしている間に十数年の歳月が飛び去り、私は34歳のおばさんになってしまった。20代のほとんどを母の介護と仕事に費やしたせいか、恋人を作る暇もなかった。資格を勉強して正社員を目指したこともあったが、やはり家庭の事情がネックになる。母が息を引き取った時は、薄情な話、ようやく一人になれた解放感の方が大きかった。先が見えない介護の日々に消耗しきり、どれだけ母の存在が負担になっていたか痛感する。質素なお葬式を終えた後、ハンガーに喪服をかけて、スタンドミラーを覗き込めば、すっかり若さを吸い取られた女が映り込んで、虚しくなる。今から幸せになれるかしら。口に出してつぶやいてみたが、その幸せとやらが具体的にどんなものか、まるで想像できない。今の肩書きはスーパーの試食のおばさん。一日中立ちっぱなしで8000円ぽっち。高校中退の学歴が採用に二の足を踏ませるのか、正社員を希望した面接は弾かれた。誰でもできると世間様に見下される仕事でも、人当たりさえ良ければ乗り切れるのはありがたい。おばちゃん、ちょうだい。はい、召し上がれ。暑いからフーフーしてね。爪楊枝を刺したウインナーを渡すと、どの子の顔にも無邪気な笑顔が浮かぶ。私にもこれくらいの子がいてもおかしくないと考えに浸り、カートを押して店内を巡る主婦たちを見回す。目の前を淡々と流れていく景色は、私にとって限りなく近くて遠い他人の幸せに過ぎない。高校の時と何も変わってない。あの時と同じ。ただ憧れて、羨んで、妬んでいるだけ。ちっとも成長していない自分に嫌気がさす。気を取り直してウインナーを炙り始めると、手前でカートが止まった。こんなところで会うなんて、偶然ね。一瞬、誰だかわからなかった。ゴージャスに髪を巻いて染めた同年代の美人が高飛車にこちらを見下している。厚化粧の顔によくよく目を凝らし、びっくりした。篠宮さん？スーパーで衝撃の再会を果たしたのは、高校時代の天敵の篠宮さんだ。陰湿な嫌がらせの記憶が脳裏を駆け巡り、体が硬直する。篠宮さんは軽蔑しきった表情で唇を歪め、ホットプレート上のウインナーと私を見比べる。すっごい偶然。何年ぶり？突然高校辞めちゃってびっくりした。水臭いわね。うん。まあね。そっちは息子さん？今年で5歳になるの。名前はリク。篠宮さんが手を引いていたのは、おとなしそうな可愛い男の子だ。目元が彼女とよく似ている。
篠宮さんは現在、世田谷の高級住宅街に住んでいるらしい。6年前にお見合い結婚した旦那さんは、IT 企業のエースだそうだ。今は SNS を通していろんな商品を紹介してるの。インフルエンサーみたいなもんね。普段はスパイスや缶詰など輸入食材が豊富な高級スーパーに行っていること。実家に帰省したついでにここに寄ったことを聞いてもないのにまくし立て、とどめを刺す。その年で結婚もまだで子供もいない。激安スーパーの試食のおばさん止まりなんて、クラス1の優等生も落ちぶれたもんね。篠宮さんの暴言に打ちのめされ、唇を噛んでうつむく。ホットプレートの上では、ウインナーがジュージュー煙を上げて焦げていた。インフルエンサーの人妻として、素敵な旦那と可愛い息子を手に入れた彼女と、私では、住む世界が違いすぎる。次の瞬間、篠宮さんの手を振りほどいた男の子が、パタパタ駆け寄ってきた。僕、この人知ってる。え？篠宮さんの顔に動揺と困惑が生まれる。ニコニコ笑顔の陸くんを見下ろし、数ヶ月前の記憶が鮮やかに蘇った。僕、ひょっとしてあの時の？お父さんと来てたわよね。思い出した？陸くんが人懐っこくうなずき、すっかり綺麗になった右の膝小僧を指さす。今から半年ほど前、30過ぎのパパさんと小さい男の子が仲良さそうに手をつないでスーパーを歩いていた。当時も新商品の試食係をしていた私は、二人の様子を微笑ましげに見守っていたのだが、ポケモンのポテトだ！私がホットプレートで焼いている新商品に目を輝かせたかと思いきや、走り出してすっ転ぶ。泣かないで。美味しいよ。膝をすりむいて泣きじゃくる男の子を助け起こし、爪楊枝に刺したフライドポテトを差し出せば、とてもいい笑顔を見せてくれた。思い出すのが遅れたのは、半年前に比べ背が伸びていたのに加え、格段に表情が暗くなっていたから。りくくんは私のエプロンにしがみつき、篠宮さんに抗議する。どうしておばちゃんいじめるの？りっくん、おばちゃんのウインナー大好きなのに。いじめてなんて。りっくん、ママがスーパーで買ってくるのより、こっちが好き。おばちゃんがジュージューしてくれる方が美味しいもん。りっくん！ママなんか嫌い。りっくんにジュージューしてくんない。すると、篠宮さんは唇を噛んで震え出し、両手に顔を突っ込んで号泣するではないか。好き勝手言わないで。私だって一生懸命やってんのに。あんたもあの人も、どうして分かってくんないの？通路のど真ん中に座り込み、ヒステリックに泣きわめく篠宮さんを抱え、従業員に休憩を願い出る。お店の裏口に連れて行き、ハンカチを貸して落ち着くのを待てば、篠宮さんは申し訳なさそうにつぶやいた。みっともないとこ見せちゃったわね。りくくんは私のエプロンを掴んだまま、ふてくされてそっぽを向いている。高校時代の天敵とはいえ、今は店員とお客様の立場。りくくんに怒鳴り散らしているのを見てしまった以上、何も手を打たず返すわけにいかない。悩み事があるなら相談に乗るわよ。優しい言葉をかければ、篠宮さんが鼻をすすり、思いがけない話を始めた。篠宮さんの両親は、娘の教育に関してとても厳しい方針をとっていた。猛勉強の末、地元で一番の進学校に受かった娘を褒めもせず、今度は
クラスで一番、学年一番になれとけしかける。篠宮さんは一生懸命頑張ったものの、どうあがいてもトップを独走する私にかなわない。テストの点数を見せるたび、両親に幻滅される繰り返しで、私への嫉妬と劣等感が膨らんでいく。遊びに誘ったのは、友達になって勉強を教えてもらおうとした下心だと、彼女は素直に認めた。しかし、それが裏目に出て、友達の前で恥をかかされたと逆恨みし、嫌がらせを始めたそうだ。やめちゃえよガリ勉って言ったのを覚えてる？あれ学校をやめちゃえって意味じゃないのよ。ガリ勉なんかやめた方が人生楽しいよって言いたかっただけ。なのに、その後すぐ退学して、ずっと私のせいだって、あんなこと言わなけりゃよかったって悔やみ続けて。もし次に会うことがあったら謝ろうと思った。なのに、いざその時が来たら素直になれず、憎まれ口を叩いてしまった。理由は単純。素敵な旦那と可愛い息子を手に入れたセレブ妻の自分より、激安スーパーの試食のおばさんをしている元同級生の方が、ずっと生き生きして幸せそうに見えたから。十数年越しに天敵の本音を知り、苦笑いが浮かぶ。私が生き生きして見えたっていうなら、接客スマイルが完璧だったってことね。続いて篠宮さんは、夫婦関係がうまくいかず、離婚を考えていると告白する。半年前に旦那さんと陸くんがこのスーパーに来たのは、彼女の実家で親族会議が持たれたから。オフ会や動画配信を優先し、我知らず家庭をおろそかにしてきた篠宮さんは、夫と息子に見放され、初めて自分の過ちを痛感したそうだ。人妻インフルエンサーだなんだとおだてられて、調子に乗って、本当は映える料理を作る以外、全部家政婦さん任せで、陸のお弁当も作ってあげたことないの。息子の好きなウインナーの種類も知らないなんて、ママ失格ね。陸くんが実の母親より私を選んだことがよほどショックだったのか、篠宮さんはしょげ返っている。また、秋月さんに負けちゃった。高校時代、大の苦手だったいじめっ子もまた、ちっぽけな人間に過ぎなかった。独身には独身の、主婦には主婦の悩みがある。どちらが大きい小さい、重い軽いの問題じゃない。謝って済むことじゃないけど、散々ひどいことをしてごめんなさい。ずっと、あなたが羨ましかったの。過去の仕打ちを心から反省する篠宮さんに対し、自信たっぷりの笑みを返す。ねえ篠宮さん。私はこの道十数年のプロの試食係よ。料理が苦手なママさんに最高に美味しいウインナーの焼き方を伝授することだってできちゃうんだから。え？自分ができないことは遠慮なく頼ったらいいじゃないの。高校の時だって変に回りくどい真似はせず、勉強を教えてと言ってくれたらよかったのに。エプロンからひょっこり顔を出した陸くんが、上目遣いに篠宮さんを覗き込み、おずおずと聞く。ママ、陸くんにお弁当作ってくれる？篠宮さんの顔がくしゃりと歪み、泣き笑いに似た表情で、深々と頭を下げる。お願いします、先生。受けたまわりました。陸くんが万歳してママの胸に飛び込んでいくのを見守り、すがすがしく空を仰ぐ。後日私は週3で
篠宮さんの家にお呼ばれし、直接料理を教えることになった。授業料はいいって断ったけれど、篠宮さんは承知せず、毎回封筒を押し付けてくる。1ヶ月が経過する頃には、篠宮さんの料理スキルはめきめき上達し、りくくんのリクエストに沿ったキャラクター弁当が完成した。母として、妻として、篠宮さんが心を入れ替えた影響か、夫婦関係も徐々に改善されていき、離婚の話も白紙に戻る。ありがとうね、秋月さん。あなたがいなかったら私、大事なもの、全部ぶち壊してた。大げさね。元同級生のよしみってだけよ。両手を握りしめて感謝を述べる篠宮さんが重はゆく、さっさと帰ろうとすれば、りくくんを抱っこした旦那さんに呼び止められた。なんと、新しい就職先を世話してくれるらしい。お気持ちは嬉しいですが、ありがたい申し出に束の間悩むものの、きっぱり辞退する。果たして旦那さんは機嫌を損ねるでもなく、気が変われば連絡してくださいと言ってくれた。篠宮さんやりくくんと出会い、交流する中で、試食のおばさんの肩書きを一番恥じていたのは、他ならぬ自分自身だと気づかされた。だけど今、学歴に頼らず培ったスキルで彼女たちを救えた事実が自信につながり、もうしばらくこの仕事を続けたいと思えたのである。